はい、皆さんこんにちは。近畿大学産業理工学部建築デザイン学科の小池です。本日は、街並みを科学するというタイトルで、簡単なミニ講義を行いたいと思います。よろしくお願いします。まずはそんなに肩肘張らずにね、世界のいろいろな街並みの特徴を見ていきたいと思います。まずこちらローマです。ローマといえば遺跡の街、これもローマの中心街なんですが、このように遺跡が非常に特徴になってますよね。歩いててとても楽しい街です。ベネツィア、同じくイタリアなんですが、ご覧の通り水の都ベネツィアです。水がやっぱり非常に重要な特徴になっています。で、この石造りの、この細い路地のようなところに水が入っていて、この小さい、これはゴンドラと呼ばれる小舟ですね。これもやっぱり街の景観を特徴づける重要な要素になっています。続きまして花の都パリ。これ見てわかる通り、こうピーって軒先が揃ってるんですよね。軒先が揃っていて、もうビスタっていうんですけれども、ギュッて抜ける向こうへとこう、で向こうにこうすごく象徴的な建物があるっていう、バロックの様式って呼ばれているんですけれども、権威を象徴するような、これが非常に重要な街並みの印象になります。でもう一つ重要なのが上の部分を見ていただきたいんですけれども、よく日本で見られるうるさい看板とか一切ありません。なんといっても世界遺産の多い町ですから、このように景観に配慮した町並みというのが大きな特徴になっています。 一方アメリカに渡っていくと、ヨーロッパにほど近い東海岸ボストンの町なんですが、やはり特にイギリスの影響を強く受けています。このように茶色の、レンガ造りの、連続住宅ローハウスと呼ばれるものが、街並みの景観に非常に強く影響を与えているんですが、特にこのベイ運動と呼ばれる、こう飛び出しているの分かりますか？こう飛び出している出窓のような、これがまたリズムを作っているんですよね。 で一方で同じ東海岸でも、一大ショートであるニューヨーク、エンターテイメントの街でもあります。特にここはブロードウェイなので、こういう看板であるとか庇であるとか、ちょっと雨なので、これ雨が降ってない夜だともっと人がいっぱいいるんですが、こう人もね、一つの景観を構成する因子として見ることができるんじゃないかなと思います。 で、やっぱりこのサインといえばこのラスベガス見てください。もうほとんどネオンですよね。ネオンサイン、夜であるんで、特にそうなんですけれども、周りの建物が逆に消えてしまっています。これは非常に大きな特徴なんではないでしょうか。で、これアジアの方のプードンという街を見てもらうと、もうそのネオンなんだか建物なんだかわからない。これもなんか面白いですよね。大きなその街並みの特徴になっています。これはこの前の、川のクルーズ船に乗って撮影した写真なんですけど、非常に特徴的になっています。もちろん中国なので、このように同じ上海でも西の方に車で1時間半ぐらい行くと、このような水辺の街が非常に多く、これ蘇州といって世界遺産にも指定されている街です。本当に東洋のベネツィアって言ってもいいんじゃないでしょうか。非常にこの水辺の雰囲気が特徴になってますし、屋形船のような、このような船であったり、この街の形成しているこの街区も、建物自体も非常に特徴のあるものになっています。 で、またこういう古い町並みですよね。古道と呼ばれる北京にある、昔からの町なんです。で、この狭い感じと、この地震がそんなないんでしょうか。レンガ造りの家ですよね。これがすごく特徴になっています。残念ながら2008年の北京オリンピックの時の再開発でほとんどが壊されてしまったんですけれども、一部まだ残ってはいます。で、ちょっと南に行って、この台湾、台北の夜市見てみましょう。夜の中、普段道路として使っているところに屋台がポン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 って並んできて、非常に賑やかな景観を作り出しています。で、ここで特筆すべきは普段の道路ですから、周りを見てください。周りに普段の街があるんです。普段の街のネオンサインがあって、その中に入って、このように入れ子といいます。大きい中に入って、マトリョーシカみたいなです。入れ子ですね。入れ子になって空間が構成されている。これも大きな特徴じゃないかということができます。で、最後、このベトナムの、これもすごいですね。ハノイなんですけれども、見ての通り小さい間口の狭いお店がいっぱい並んでいます。2層から3層の、これは実は伝統的な住宅のショップハウスと呼ばれる形式で、1階がショップで2、3階が住居という街並みがとこう、ね、あのと、並んでいます。と。で、その中にやっぱり一番大きなこの、バイク、これが大きいですね。これがやはりこの街並みを形成する上で非常に重要な役割を果たしています。
で、横断歩道あるんですけど、まあ、余談なんですが、あんまり信号機でないんです。で、まあ、それはそれでちゃんとルールができていて、こう歩いてるとみんな避けてくれるんです。意外と安全です。じゃあいよいよ日本の街並みを見てみましょうか。日本の街並みをいよいよ科学していきます。科学どういうことなんだろう。科学という辞書で調べてみました。一定の目的方法のもとに種々の事象を研究する認識活動、またその成果としての体系的知識。でこう注目したいのは、一定の目的方法のもとに種々の事象、これは一定ですから決まってます。あることが起こったら結果に何かが起こる、因果関係を調べるのが科学なんです。でそうした時に、じゃあ街並みを科学するってどういうことなんだろうって考えた時に、今いろいろな特徴を見てきました。でその街並みを特徴づける、すなわちその街が街らしさというものをちゃんと維持するための因子というものを特定していこうと。これがあるから、例えば、まあ、ベネチアだったら水とゴンドラとか、さっきのハノイだったらショップハウスとバイクとか、そういう街並みを因子、それを特定するとその街並みが何であるかっていうのはある程度こう特徴っていうものを、言うことができる、特定することができる。それが科学じゃないかというふうにここでは定義します。で街並みの特徴、これが分かるとある程度自分の街っていうものにね、愛着が出る。何の特徴もない街にあなた方は愛着は多分持てないと思います。やっぱりその街が自分 のこんなやっぱりらしさ、その街らしさというものがあるからこそ愛着がなるんで、その辺のやっぱり大切なアイデンティティっていうのが街並みの特徴になってきて、これが大事なコミュニティですね。その街に自分オラが街だっていう帰属意識、その街に属しているっていうのが非常にコミュニティを形成する、あるいは維持していく上で重要な要素になってくるわけです。で、じゃあその強いコミュニティって別に何で必要なのってなってくるわけなんですけど、これ面白い実験があって、防犯や災害時に非常に有用に働くという、まあ、これ実証実験もあります。まあ、想像していただけると分かるんですけども、例えば町で知らない人がうろうろしていて、誰かのこの家を覗き込んでいた、まあ、空き巣の下調べですよね。でコミュニティが強いところだと、まるさん今出かけてるんですけど何かご用ですか、一声声かけてみてください。まあ、空き巣すぐいなくなります。彼らも変な話プロなんで、そういうリスクの高いところでは仕事はしません。また災害時においても、これは実証実験であるんですけれども、バケツリレーを知り合いと知り合い、全然顔見知りじゃない人たちの間でバケツリレーを行った時に、知り合い同士の方が圧倒的にいいタイムが出たんですよね。でこのあたりもやっぱりその有用だというのが実証として出ています。ですからそれは安心安全な町へとつながっていく。いいですか。町の特徴がそれを維持することによって安心安全な町になるんですよ。この辺がポイントになってきます。ですから我々はそれを維持していくためにどういうような法制度、法規とか、あとルールとか考えていかなきゃいけないかって、プロの方からそういうのを提案していく必要があります。で、ここで一つ、街並みを特徴づけるものとして、建物の形そのものとそれ以外、今まで石造りの形とかありましたよね、それとそれ以外、水であったりバイクであったり看板であったり、そういうものがありました。こう2つに分けたいと思います。でまず1つ目、なんで建物の形なのかというと、建物は法規で結構規制されるんです。法規で規制されるっていうことは、この部分は我々がある程度コントロールができる。でそのコントロールができる裏を返すと、それによって街並みのいい特徴っていうものも排除してしまう可能性がある。そこはちゃんとケアしなきゃダメじゃないかっていう話です。で、最初00として建物の形状と見ていきたいと思いますが、まあこれよくありますね、渡辺通り、まあ、見ての通り建物の顔自体はまあそれぞれ個性はあるかもしれないんですけど、大きさで言った時にはほぼ揃っていて、だこれ隠されてどこですかって聞かれて、あ渡辺通りってパッと答えられる人あんまいないんじゃないかなと思います。こちらもそうですね、大名なんですけれども、非常に建物がもう同じような建物が揃っちゃってます。でこれは、その土地の、価格が高ければ高いほどこういう現象が起こりやすい、まあ、ちょっと考えてみれば分かるんですけど、その土地の代金、税金とかを支払っていくためにはやっぱり稼がなきゃいけないんです。でそれ高いですから、もうできるだけ放棄の中で目いっぱいの床面積を立てていく。でそうするとこう建物の形がね揃ってきてしまうということになりかねない。ただマンションなんかですと、これはちょうど天神から博多に向かう途中の川沿いのマンションで、なんか建物の高さもまちまちだし、向きもこう方位とか建物の敷地の形状とかによってまちまちになってきて、
この辺りになるとちょっとね、建物の形も特徴をなんか付ける一つの因子になってきますよね。これも面白い例ですけれども、ドームのすぐそばで見つけたあの住宅街なんですが、どう見ても同じ形ですよね。同じ形で色が違っている。これ建て売り住宅でしょうね、おそらく。でもなんかそれがそれはそれであの面白い景観をこう構成しているなという気がします。ではここでその次に他のやつを見てみましょう。その他1として、地形と地理的条件、なんても斜面地ですよね。長崎はあの坂の町と呼ばれています。で、斜面ですと、こういう奥の建物、これ普段絶対見えません、平地だと。絶対見えませんけど、斜面地だから見えてくる、この不思議な奥行き感っていうのは、やっぱり非常に大きな特徴になってきます。で、当然、この水辺の、何回も出てきましたけど、水辺の町っていうのも特徴的ですよね。本来であれば、この小樽市っていうのは、なんでこの小樽運河ができたみたいな、うんちこいろいろ喋りたいところなんですけども、時間が短いんで、ちょっと割愛させていただきます。でも、すごく重要な景観因子だと思います。で、その次、2として、街路パターン。まずは銀座なんですけど、これパーって直線一気にガーって抜けていく。これさっきのパリに近いビスタみたいな話でグッと抜けていく。これは非常に大きな景観的特徴になります。一方でぐねぐね曲がったこういう路地のような、こうなんかクチュクチュクチュっとした感じ、これはやっぱりあの立派な景観因子ですよね。ちなみにあのここの、これは墨田区なんですけれども、もともと1923年の関東大震災で、自分の家を焼け出された人たちが逃げてきて、もともと田んぼのあぜ道だったんです。これ田んぼに家を建てていって、こういう町ができていたという、そういう経緯があります。 で、次に色とか素材見てみましょうか。赤いですね。これベンガラと言います。ベンガラという顔料が取れるんですけれども、それでもう建物のこの壁、木であったり土も赤くなっています。で、土が黄色いところもあります。内子、これあの愛媛県に内子町ってあるんですが、これはあの周りにこういう黄色い壁の、あの土が取れるので、それが壁の色として、こう街の色となって定着していると。で、それだけなんかこれ面白い例なんですけれども、愛知県の常滑市、イナックスの本拠地です。東東が北九州ですけれども、イナックスはこの常滑です。とすると、昔からタイルなんかの、そういう焼き物の街ですから、焼いてる時のすすが出てきて、すすで真っ黒になってるんです。そうすると、この黒っていうのが一つ町の景観を特徴づける大きな因子になっているということで、実は景観条例の中でも新しく建てる建物はこれに近い建物で色をやってくださいねっていう、そういうルール作りもできています。続きまして、看板とか広告とかアーチを見ていきましょうか。あ、これ西陣ですね。特徴的ですね。これパッと見て、西陣って書いてあるから分かるんですが、このアーチ非常に特徴的ですよね。景観で非常に重要だと思います。これであと、こうバーっていっぱいこう、看板も見えています。この辺りが街並みに大事な因子になるだろうと。で、これあの十条って、すいません、ちょっとあの東京の方なんですが、ここにあの見えているのが十条中原商店街の篠原演芸場という演芸場。これはですね、今あのテレビで大活躍をしている梅沢富美男さんがもともとこの劇場出身なんです。っていう劇場でね、うちの女房の実は隣にあるんですけども、そういうのもあってちょっとここで紹介したって。提灯とかのぼり旗とか、この辺がすごく景観因子として重要だというのが分かるんじゃないかなと思います。続きまして、こう突き出して、ひさしとか物干し台など道路にはみ出してくるやつね。で、これは例えば月島なんですけれども、このトタンの屋根がこう出てきてますよね。で、あとこういう物干し台が出てきていて、人がそこに住んでいるっていうサインとして、街路景観に影響を与えている。こういうのもそうですよね。こう布団を干している、これもなんかやっぱ日本的ですよね。香港なんかだと直角に出しますからね。だからやっぱ日本的な感じだなっていうイメージがあります。で、次にやっぱ同じ道路ですが、あふれ出し、これ見てみられると分かるんですけども、よくある商店街の八百屋さんがバーって出してる、あれなんですが、これちょっと特徴のあるのを2つほど紹介しますが、かっぱ橋はプロの人たちもよく行く、キッチンの用品の、お店がいっぱい並ぶところです。で、こういうところにこういっぱい鍋とか皿とか、あと珍しいところでは食品サンプル、ろうのサンプルとかも売ってますね。 あともう一つ、神田ですね、神保町。これ古書街、残念ながらギネスの世界一の古書街です。登録はしてますが、相手が悪いですね、イギリスですから、なかなか認めてもらえない。でもこう表見てこう分かるとおり、すごい溢れ出してる。で、この雰囲気がものすごくこの神田の古書街街並みを形成している大きな特徴になっています。で、以上のように、こうさまざまな因子、これだけじゃないです、これだけじゃないんですけど、さまざまな因子のことをここではデザインコードと名付けます。コードですから暗号みたいなものですね。その特徴づける因子というものをデザインコードと呼ぼうと。
で、このデザインコードも2つあって、フォーマルコードとインフォーマルコードに分けていこう。で、フォーマルってこれやっぱり公式なとか意味があるんですけど、ここでは建物を設計する上で前提となるルール、法律、法規、これのことをフォーマルコード。で、一方でそれ以外、あくまでもさっき見てきた看板であるとか、レンガであるとか、建物の色であるとか、それあんまりその、法規ではなくて、でもその地域の特徴を決定づける緩い縛り、これをインフォーマルコードと名付けて2つに分けます。もうここで多分勘のいい人は気づいてると思いますけど、最初に言った建物の形とその他の景観因子ということなんです。それぞれ分けて分析していこうということを試みます。で、それをこちらが建物のその、形に対しての影響の強さ軸ですよね。で、それ以外の要素がどれぐらい強いのか、強さ軸で、この中にこうプロットしていくわけです。それぞれの街並みをこうやって科学していきます。で、実際に銀座を例にとって、この分析をしていきたいと思います。まずこれ銀座の街並み、さっき言った直線で建物の高さが割と揃っています、これは。 で、都市形態、建物の形がどれだけ放置に影響を受けてるかっていうのを 3D を使って分析します。で、まずこれが既存の街並みです。既存の街並み、これ入れてみました。で、次に放棄で許される範囲というものをこう作ります。で、これをどうするか、この2つを重ねます。重ねた時にどれぐらいぴったり重なるか、すなわちこれがぴったり重なれば重なるほど影響が強い。この場合は2つのモデルがほぼ一致重なっていますので、放棄、フォーマルコードの影響が大きいということが言えます。で、一方、今度は都市景観の方で街路景観に入っていきます。その他の景観因子の影響を調べていくと、これが今既存のモデルですね。これに例えば銀座っていうのは細いビルがいっぱい立ち並んでるんです。まあ、日本語なんですけど、ペンシルビルっていうものがたくさん並んでいるんで、それが袖壁がそのペンシルビルの短いピッチでこう小気味よく並んでいる。これが一つの景観因子で、2つ目は、日本で最初のガス灯が出てきたところっていうのもありますし、その辺のリズムを作る直線道路ですから、ある程度刻んでいくリズムっていうのは非常に重要になってきます。歩いていく上でやっぱり楽しいですからね。で、それはやっぱ街路灯が大事だろう。で、それだけではなくて、なんといってもこうウィンドウショッピング、銀ブラっていう言葉があるぐらい、本当はその意味じゃないんですけれども、やっぱりこうちょっと半透明で中のものが見えてくる、にじみ出してくる、そういう要素も強いんじゃないか。で、これは忘れちゃいけない、今コロナだから僕すごい見てて違和感があるんですけど、やっぱり銀座って人であふれてるんですよ。で、これがやっぱり銀座だなって。で、ここまで見てた時にやっぱりこう日本で銀座を知ってる人は、あ、銀座だねって言ってくれるんですよね。ある程度これで特徴が捉えられたと。で、それをプロットしてみると、この辺り形への影響も強いですけれども、それ以上にやはりこのそれ以外の要素が強いという街が銀座じゃないかというところで、ここにプロットができるわけです。で、同じように月島もやってみましょう。月島は、石川島播磨の、工場の、働く人たちのために建てられたっていうのは元なんですけども、こう狭い1.8メートルの狭い道路にもうひしめいています。で、まず都市形態見てみますと、そんな場所ですから、これ既存なんですけれども、実際はもっと建てられるし、そんな狭い道路に建てられないんで、4メーターに広げなきゃいけないってなってくると、もう見てる通りもう全然こう合ってないんですよ。スカスカですし、はみ出してますし、放棄で規制されてる形ではない。で、一方、それ以外の2つのモデルが一致しないわけですから、放棄が弱いということになるんですけれども、それ以外のものを見ていますと、街路の方で見ると、これ自体建物がもう狭いっていう、これ囲まれ感というんですけれども、これがすごくこの路地感って言ってもいいかもしれない。これはすごく大きい。で、それ以外のものもやはりこう突き出してくる生活の要素みたいなものが出てくると、このガチャガチャした感じが割とこう月島っぽくなってきて、で、これにやっぱこうもう最後ここは半プライベート、半パブリックみたいな空間で自分の庭として使ってるところがありますから、その辺のサインが出てくるとかなり月島っぽくなるわけです。で、そうするとこれプロットしてみますと、放棄の強さは圧倒的に弱いんですけれども、かといってそこでできた建物自体がすごい強いですよね。囲まれた感じが、だその他の要素もそんなに強くないって、かなり面白い、街並みではないかと思われます。で、このような形で実は全部で8つの都市で10箇所調べました。で、これを見てみて、いよいよこうちょっとにらめっこしながら、何がわかるかなってやった時に、どうも真ん中で一本線が引けそうだ。これ僕一人でやったんじゃなくて、いろんな人たちと話し合いながらやったんですけれども、真ん中に線が引けそうだね。で、この青いライン、その下の部分っていうのは、
かなり特徴的な街だよねって、アメ横って知ってますよね、アメ横とか浅草とか、この辺が入ってくるんです。で、特徴的ってことは魅力的だって話になってくるわけなんです。でもこれで手放しでここにすればいいよねってわけではなくて、さらにもう一個線を引いて、こちらが月島、京島、赤坂に関しては災害的にどうなの？さっき狭いところに木造の小さい家がいっぱい並んでいます。ちょっと火がついたらあっという間に全部燃えちゃいます。だ非常にその辺危ない街がここにあるんです。だからやっぱここはやっぱ覗いていく必要、この線はどこに引くかっていうのは議論の余地はありますけども、少なくても何かそういう仕分けは必要じゃないかっていうことが分かるわけです。で、我々やっぱりこの青いゾーン、ここを目指して法規とかルールとか考えていかなきゃいけないんじゃないか。で、そのためにこういう分析をしていって、何を残したらいいのか、何をどのように残していったらいいのかっていう議論が必要です。ですから、らしさ、さっき言ったコミュニティに必要です。らしさを備えながらも、かつ安心安全な街っていうのを作っていく。そのためにこのような研究をしています。以上になります。ありがとうございました。